これは体験者やその知人から直接聞いた実話怪談である。大阪府出身、30代の愛さんという男性は、心霊スポットには絶対に行かないと心に誓っているのだそうです。彼がそう思うきっかけとなった恐怖体験をお聞きください。6人目。今から20年前、私がまだ高校生だった時の話です。大阪府出身なのですが、兵庫の高校へ通っていました。思春期でしたから、夜中どこかに出かけるのが楽しくて、夏休み2日前の木曜日、仲間内で心霊スポットへ行こうという話になったんです。参加したのは私と友達、そして先輩3人の計5人でした。免許を取り立ての先輩がおばあさんのセダンを借りてくれることになり、私たちは深夜12時頃近所に集まり、車へ乗り込みました。行き先は兵庫県で有名な心霊スポットの廃病院。そこは精神病を患った患者が通う病院だったそうですが、医者が注射で大量に患者を殺したという怖い話があったんです。当時私が聞いていた噂レベルの話なので、どこまで本当かはわかりません。みんなでワイワイ話していると、あっという間に廃病院に到着しました。車は砂利が敷いてある駐車場に停めたのを覚えています。廃病院までの距離は30メートルほどです。当時はまだスマートフォンなどはありませんでしたから、それぞれの折りたたみ携帯の心もとないライトと懐中電灯2個を持ち、5人で中に入っていきました。その建物、すごく変だったんですよね。入ってすぐ右手に風呂場があったんです。そこにある、みたいな感じでした。私は霊感などないのですが、その風呂場は入った瞬間から違和感があり、そこで先輩があるものを見つけました。患者さんのカルテです。しかも、時間が経って茶色い色をした血のようなものが付着していました。お前これ血じゃないのか。そんなん拾うなよ。先輩たちがそんな話をしながら、1時間ほどかけて上の階もざっと見回しましたが、特に何も見つかりませんでした。なんもないじゃん。ほっとしたような、肩透かしを食らったような気持ちで帰ることになり、駐車場に停めてある車へ向かっていたとき、友達が、うわーやったわ、携帯忘れだ、と言い出したんです。俺もう行けないよ、絶対嫌だ。私が行くのを拒むと、じゃあ懐中電灯貸してくれない？行ってくるわ。と、友達が一人で戻っていきました。すごいな、あいつ。私は先輩たちと車の外で待っていました。懐中電灯の明かりで友達が今どこを探しているのか分かったのですが、一人で階段を歩いていて、どんどん上の階まで上がっていくんです。
おーい。窓から手まで振っています。あいつよくやるな。しばらくして廃病院から友達が戻ってきたので、車に乗り込み出発することにしました。運転席に先輩、私は助手席に座って、後部座席の両端に先輩二人、友達は後部座席の真ん中に座りました。そして車がほんの少し3メートルほど動いたところで、先輩がおかしなことを言い出したんです。待って、誰か走ってくる。実は私たちは出発前、あるルールを決めていました。それは何かおかしなことが起きても幽霊のせいにしないということ。誰かがパニックになってしまったら危ないので、何かを見てもその場は勘違いということにしようと話し合っていたんです。それなのに先輩がこんなことを言うのはよっぽどのことに感じました。お前、後ろ見てみろ。後部座席が騒ぎにならないよう、そーっとルームミラーを見ました。確かに暗闇の中を人が追いかけてきているんです。そしたら急に先輩が、バックして引こうって言い出しました。今考えると恐怖でちょっとおかしくなっていたんだと思います。その言葉が聞こえたようで後部座席が騒がしくなりました。え、何を引くの？前になんかあんの？違う違う。否定しながら先輩はシフトレバーを R に入れて急激にバックしました。パン！何かにぶつかった音がした瞬間、後部座席から声が聞こえました。やっちゃった。後部座席の真ん中から女の子の声がしたんです。車にものすごい衝撃が走り、知らない声が聞こえ、何が何だかわからない状況の中、私たちは顔を見合わせておかしなことに気がつきました。4人しか車に乗っていなかったんです。そして車の後ろから声が聞こえてきました。ああ、いたたたたた。すぐに車を降りて見に行くと、携帯を探しに行ったあの友達が転がっていたんです。お前、何してんだよ。いや、何って、いて。とにかく車乗れよ。意味がわからなすぎて、私たちはとにかく明るいところで話すことにしました。ちなみに、後で分かったことですが、車にひかれた友達は打撲で済んでいます。ひとまず、ファミリーレストランに入ると、女性のホールスタッフに案内され、店内に入り、水が出されました。そして、私たち5人は、先ほど起こったおかしな現象の照らし合わせを始めたんです。ちょっとどういうことか説明しろよ。
お前携帯探しに病院に戻ったよな。はい。確かに携帯探しに行きました。3階まで上がってたよな。いいえ、怖いから足元しか探してないです。は？お前3階まで上がって俺らに向かって手を振ってただろ。いやいや、言ってないですよ。足元で携帯を探してたんですけど、怖くてどうしようかと思ってたんです。そしたら、車が走る音が聞こえて、焦って追いかけたんですよ。私たちは5人が車に乗っているのを確実に見ているので、話が噛み合わないんです。友達の言うことを信じると、後部座席の真ん中を開け、4人しか乗っていない状態で車を出発させたことになります。15分ほど話していたでしょうか。ずっと腕を組んで黙っていた一人の先輩が口を開きました。お前ら気づいてないのか？入ってきた時にさ、店員になんて言われた？なんて言ってましたっけ？いらっしゃいませ。6名様ですね。って言ったんだよ。え？あとさ、なんでそこにもう一つ水が置いてあるわけ？ゾッとしました。5人で来店しているのに、テーブルに6人分の水が置かれていたのです。帰ろう。誰かがそう言って、その日は解散しました。これで終わりかと思ったのですが、次の日の金曜、学校で先輩が話しかけてきたんです。俺、カルテ持って帰ってきちゃってて、それを返しに行きたいんだよね。あの血がついてたやつですか？そう、気持ち悪くてさ、明日みんなで返しに行かない？正直もう行きたくなかったのですが、昼間なら大丈夫だろう、という話になり、カルテを返すため、みんなで行くことにしたんです。翌日の土曜日、また先輩のおばあさんのセダンで行く約束だったので、駅前で全員が集合するのを待っていたのですが、肝心のカルテを持った先輩が一番最後に現れ、車に乗り込み出発しました。天気がいい日だったのを覚えています。そして廃病院に到着し、怖いので中に入りたくなくてカルテを投げ入れ、無事みんな帰宅しました。その後に何か怖いことがあったという話は誰からも聞いていません。でも私がすごく怖かったのは、駅前に全員集合した時のことでした。遅れてきた先輩が、これなんだけど、とカルテをみんなに見せてきたんです。その時私たちは円になってカルテを覗いたのですが、全員息を飲みました。地面に映った影が6つあったんです。この日は誰もそのことを口にしませんでしたが、卒業した後に集まった時、みんなが口に出して言いました。最後に見た影って何だったんだろう。これ以降、愛さんは二度と心霊スポットには行かないと誓ったそうです。
北海道の中心地にあった心霊現象が多発していたビルをご存知ですか？この話は札幌在住50代の男性が聞かせてくださった話です。40歳以上の人は、ああ、あの変なエレベーターね、と心霊現象が起こるきっかけとなった話も知っている方が多いそうです。それではお聞きください。すすきののエレベーター。札幌の中心地にすすきのという場所があります。数年前、そこの交差点に大きな商業ビルが建ったんです。このビルの前にも別の商業ビルが建っていて、40年以上経営者が変わりながら営業されていました。その前の商業ビルの解体中に起きた怖い話です。私は札幌にある会社に勤務しています。ある日、同じ職場で働く20代の Y さんと休憩時間に雑談をしていたら、こんな話をしてきたんです。私、今建築関係の仕事をしている彼氏と付き合ってるんですけど、頭がおかしいんですよ、あの人。どうしたの急に。薬とかやってると思うんです。なんでそう思うの？仕事から帰ってきて夜に一人でスマホ見ながら、やばい、捕まる、もう逃げられない、とか言ってるんですよ。それで私が、何言ってんの？犯罪みたいなことやってるんだったら警察に相談した方がいいし、今のうちに言ってよ。って怒ったんです。そしたら彼はなんて言ってた？彼は、いやもう無理。そういう次元じゃない。逃げられないわ。みたいなわけのわかんないことを毎晩ブツブツ言ってるんです。もう別れようと思ってます。最初のうちは軽い雑談で扱う程度の話だったのですが、2ヶ月3ヶ月とそれが続き、彼女も本当に気持ち悪くなってきたみたいでした。そして本当に犯罪に関わってるかもしれないと思い、ついに彼女は彼と別れたんです。その話も彼女から聞いていたのですが、1週間後、彼女が焦って私に話しかけてきました。大変なことになりました。どうしたの？この間別れた彼氏が亡くなったんです。嘘。病気か何か、それとも事故？事故ですけど、変な事故なんです。詳しく話を聞いたところ、最初にお話しした40年以上の歴史がある商業ビルを新たに建て直す現場で彼は働いていました。そこで瓦礫とパワーショベルの間に挟まれて亡くなったそうなんです。実はこのビル、1980年代に火災があって、その時に何人か亡くなっています。それ以来、4つあるエレベーターのうちの1つ、4号機で上に上がっていくと、6階から7階に差し掛かる時に変なものを見てしまうという噂が立ったんです。あまりに見てしまう人が多かったので、90年代以降はその4号機のエレベーターの1階の入り口部分に ATM の機械を置いて
使えなくしてしまっていたほどです。そして2階より上のエレベーターのドアは板張りにされていました。長らく4号機だけ使えない状況だったんです。そんな心霊現象が多発していたビルであの彼が亡くなった。でも瓦礫とパワーショベルの間に挟まれるっていうのはどうしたらそうなるのかが想像できないんですよね。彼があの現場から帰宅して毎晩スマホを握りしめ、もう逃げられないと言っていたのは何から逃げようとしていたのか、今となってはわかりません。ある女性が免許合宿で2週間ほど女子寮に住んでいたそうなのですが、彼女が使っていた102号室が何とも気持ち悪かったそうです。その女子寮のお話をお聞きください。免許合宿の女子寮。私が6年前、千葉県にある教習所に免許合宿に行った時の話です。そこは海があるのどかな田舎にありました。2週間ほど合宿所に泊まり込むので、到着してすぐ係の方に女子寮を案内してもらいました。そこは外観が綺麗な2階建てのアパートで安心したのを覚えています。週に1回清掃のおばちゃんが入るから、ゴミはここにまとめて出してね。そんな説明をされながら102号室に案内されたとき、私は入るのをためらってしまいました。部屋の中が異様に暗かったんです。日当たりはいいし、電気もついているのに、目の前に黒いフィルターでもかかったように暗い。そして何より部屋の中がちょっと臭かったんです。定期的に清掃が入ると言っていたので、建物の外も中もきれいでした。なので、ゴミやタバコの匂いではないと思います。とにかく嗅いだことのない匂いだったので、うまく言葉で説明できないのですが、この部屋にいる間はずっとほのかに嫌な匂いが漂っていました。そしてもう一つ不思議だったのは、女子寮のルールの厳しさでした。私が換気をしようと窓に手をかけたとき、係の方にこう言われたんです。極力窓は開けないでください。なんでですか？この寮の近所に住んでいるおじいさんがちょっと変でして、女子生徒に話しかけてきたり、洗濯物も盗んだりするから開けないでほしいんです。だから部屋干ししてください。クーラーはガンガン使っていいので。さらにもう一つ特殊なルールがありました。それは自分以外この部屋には入ってはならないということ。最初に聞いたとき、女子寮に男子を入れてはいけないんだと思ったのですが、異性はおろか同性もダメで、家族すら入れちゃいけないと言われました。私以外この部屋を出入りするなと言うんです。
本当に絶対ダメです。監視カメラもあるのでごまかせないですからね。と釘を刺されてしまいました。何かがおかしいと違和感を覚えつつ、特に何事もなく初日の講義は終わりました。でも合宿3日目の昼、隣の101号室に入っている女の子が食堂でおかしなことを聞いてきたんです。ねえ、そっちの102号室はなんか変なこととかない？変なことって何？実は昨日の深夜ね、金縛りにあって誰かに頬を舐められたり足元を触られたの。何それ、怖っ。気がつくと朝でさ、ほんと怖いし気持ち悪かった。その夜、私はこの話を電話で母に話しました。当時私は学生で2週間以上実家を出ることがなく、親も心配していたので、今日初めて運転したよ、とか毎日電話をしていたんです。この日もしばらく教習について雑談をした後、隣の部屋の話をしました。ああ、そうだ。隣の101号室がやばいらしいの。ん？あれ？なんかね、幽霊が出るみたいで、金縛りにあったんだって。怪談好きの母なので、こういった話は喜ぶと思ったのですが、なぜか返答がありません。お母さん、聞いてる？え、何？全然聞いてないじゃん。もういい。腹が立ち、そこで電話を切ってしまいました。でも次の日も母の様子は変でした。ねえ、私の話聞いてる？ごめん、電波が悪いみたい。私は普通に聞こえるのに母には聞こえてないのか。今そっちテレビつけてる？とか意味のわからないことを言ってきていたんです。こんなことが何度も続きました。日を追うごとに忙しくなったのもあり、母と電話するのはやめ、毎日の報告は LINE で済ませるようになりました。そして私は2週間の合宿を無事に終えたのです。隣の部屋の女の子も金縛りに遭っていたのは一度だけで、それ以降は何もなかったそうです。実家に帰宅した私は合宿の思い出を母に話していました。でも普通に楽しそうに聞いてくれている母を見て、ふとあの時のことを思い出したんです。そういえばお母さん、電話で私の話を全然聞いてなかったよね。もう一回同じ話をするみたいなこと何度もしたじゃん。あれ、何だったの？すると、母の表情がさっと変わり、神妙な面持ちになったんです。実はね、電話中、
いつも変な声が聞こえてたの。どういうこと？電波が悪いんじゃなかったの？怖がっちゃうと思ったから、その時は言えなかったんだけど、低い男の声みたいな。何か喋ってるというより、うなってるみたいな声が聞こえてたのよ。でも話を聞いてたら、部屋に自分以外入れちゃダメだって言ってたよね。うん、友達ができたけど、一度も部屋に入れられなかった。そうでしょ。窓も閉めてるって話だったし、テレビもつけてないって言うから、幽霊みたいなものかもしれない、と思ってたの。電話で男のうなり声が聞こえ、母は怖くなり、黙ってしまっていたのです。ってずーっとあなたの後ろで、そう言われてハッとしました。部屋にいる間は深く考えていなかったのですが、勉強していると机から勝手に本が落ちてパラパラとページがめくれることが多々あったのです。その時は、あ、落ちちゃったくらいにしか思っていなかったんですが、よく考えるとおかしいんです。エアコンのせいだとしたら、風が吹いてきている方向から本がパラパラめくれると思うんですが、本の左右どちらからもめくれていたのです。風は関係なかったのかもしれないと思い、ゾーッとしました。その後、不動産関係の仕事をしている親戚にこの話をすると、こんなことを言われました。そういう合宿とかで使うマンスリーマンションとか短期で貸し出されているものの中に、曰く付きの物件は結構あるんだよ。幽霊が出るとなると誰も借りないでしょ。そうすると貸し出す方は困るから、短期間で人が出入りする宿泊所とかにするんだ。その量もそうだったんじゃないかな。あのアパートで過去に何があったのかはわかりません。でも、窓を開けてはならない。絶対に自分以外が部屋に入ってはいけない。という気味の悪いルールは何だったのでしょうか。そして、あの部屋の匂いは何だったのか。窓を開けることができず、部屋干しを続けた結果、私の服にはあの独特な匂いが染みついてしまったんです。実家で何度も洗濯をしましたが、あの匂いが取れることはありませんでした。皆さんから聞いた怪談が一冊のホラー漫画になりました。誰にでも起こり得る実話怪談の世界をお楽しみください。そして、あなたの怪談が本や朗読動画になるかもしれないイベントを全国各地で開催中。10人以下で怪談を語り合う楽しい会で、参加費は無料です。参加者には特製キーホルダーとサイン入り名刺をプレゼントしています。5月の会場は大阪、6月は横浜でやります。概要欄の応募フォームから申し込んでください。
はい、どうも皆さんこんばんは、ごま団子です。では一緒に活動している兄も、呼びたいと思います。翔太さんどうぞ。翔太です。こんばんは。今回は、最初の話、心霊スポットのお話でしたね。はい。やっちゃったっていう女の子の声ありましたけどもね。大人の女の人とかではなかったって言ってましたね。小学生、高学、年くらいか、中学生くらいの声だったと。うん。ちょっと笑ってる感じの。その事故が起きて、喜んでるみたいな感じですよね。なんかそういう風に感じちゃいますよね。この階段集めるときに皆さんにピンマイクつけていただいて、一応声録音させてもらってるじゃないですか。はい。記録用に。で、ごま団子に朗読してもらうにあたって、もう一回この方のやっちゃったをね、聞いてもらって、はい。で、もう一回読んでもらいましたね。なるべく表現したいなと思ってやらせていただきましたけども、ご本人様がね、言っていた感じで。結局でもカルテ持って帰ってきてたじゃないですか。カルテの乗ってた人物がやっちゃったって言ってた女の子なのかどうかはわからないですもんね。ああ、確かにね。なんか一応聞きましたけど、取材してる時に、カルテの人物って女の子だったんですかとか、男の子だったんですかって聞きましたけど、なんかそこまではちょっと見れてないですねって言ってましたね。なんかそこもリアルですよね。なんか実話というか。そうですね。確かに見る余裕ないかってね、思いますよね。で、実はこの話一度、フジテレビさんの本当にあった怖い話に採用されたお話らしいですね。そうですね。投稿したら連絡が来たっつってましたね。だからすごい話を読ませていただいてるなっていうただ、放送はされてないんですよね。そう、放送はされてないんですけど。で、当時世間が、自粛期間中の、投稿であったと。2、3年前とか。で、オンラインで、その番組の方と打ち合わせを行ったということですね。で、なんと再現ドラマまで作ってもらったと。ねえ。実際に。すごいですよね。本コアで採用されるってなかなかですよね。ただ完成品を見たら、臨場感がなかったと。そう。いうことでしたね。そしてこれならやめてくださいと断ったということで、実際に映像も作られて、もう多分放送直前なのかな、映像を作るってことはね。そうですね。だって俳優さんもだってもう演技してたっつってましたもんね。普通に映像の中で。なんかそのイメージと違ったのかな、映像と。なんか自分がやっぱり体験してるから、それと臨場感というか、迫力が違ったってなんか言ってましたね。なかなか難しいのかもね。俳優さんたちブチギレたりしたのかな。おいっつって人によってはブチギレるかもしれないですけど。でもそういうこだわりがあるっていうのはなんか素敵だなとは思いますけどね。その話を、今回ね、全然使ってくださいということだったのでね、こっちで使わせていただきました。はい。っていうか、聞いてて思ったのが、本コアってやっぱそうやってちゃんと視聴者の人からの投稿とかを再現してるんだって思いました。確かに。なんか一応そういう体ではやってるけど、脚本家の人がゼロから書いてんのかなとか。本当の話もあるんだろうけどって思ってたんですけど、そしたら本当にそうやって、オンラインで打ち合わせとかいろいろやってみたいなね。ねえ、すごいね。しかも打ち合わせも何度も重ねたって言ってましたからね。そして二つ目のお話、免許合宿の量。すすきののエレベーターでした。これもね、なかなか怖いお話でしたね。そうですね。現地の方でしか語れないお話っていいよね。いいよね。知らないじゃん、俺ら。このデパートというか商業施設、結構だから現地の人だと有名だったみたいですね。北海道民だったら知ってるみたいな。
でもやっぱ関東民だとわかんないじゃん。いや、知らないですね。そういう地元のお話って。関東、そんな出てないからな。生まれてこの方。こういうのいいですよね、やっぱ。知らない土地だけど、その地元の方々には全然めちゃめちゃ有名な話っていうのが。いや、いいよね。いいよね。なんか沖縄でもあったじゃん。ありました、ありました。はいはいはい。沖縄の心霊スポットでさ、喫茶のやつでさ、地域によっての有名な心霊スポットの話とか、こういうのっていいなーって、この活動してるから聞けてるなーって思って、確かにね。ワクワクするんですよね。で兄が調べてくれたんですけども、実際のニュース映像が、YouTube に残っていたということです、ね。残ってましたね。これ僕も見たんですけど、このお話の通りでしたね。なんか、ああいうニュースの話も、普通に普段日常でこう流れてったら、ああ、そういう事故があったんだぐらいで終わるけど、近くで見聞きされた方の体験の話も織り交ぜて聞くと、急にあのニュース映像が怖いものに見えてくるっていうか。なんか鮮明になるんだよね。なんかね、やっぱテレビ一個通すとちょっと人事というか、外の話というか感じるんだけど。そうそう。なんかもうよっぽど近い、地元に近いニュースとかだったら、ああ、怖いなとかなんかわかんないよ。そういうのあるけど、まあ、遠い土地のニュースだと、ああ、みたいなね。ねえ。急に身近な映像になって怖くなるんですよね。ねえ。で、実際に調べてみたんですよ。ATM が置かれてるとかさ、写真とか残ってないかなと思って、検索したらあってですね。で、見たんですけど、本当にエレベーターの前に、ATM が置かれていて、もうそこにあたかもエレベーターなんてないよと。ね。いう感じの写真でして。まあ、ちょっとやっぱり異様ですよね。知ってから見ると。異様だよね。また、そのエレベーターが、外が見えるように、このガラス張りされてるエレベーターなのかな。乗ってると外が見えるっていうエレベーターですよね、多分。そうガラス張りで。で、筒型のそのエレベーターが通る、通路みたいなのあるじゃん。上、縦にさ。はいはいはい。それが外から見ると4つになってるっていう。そうだよね。1個使ってないのに、まあ見えるから。だからよりちょっと違和感があるっていう。その、ビルの運用のこと考えたら絶対4つ動かした方がいいんだから。ね。3つでお客さんさばくより。そりゃそうだよね。ねえ。それを潰してまでもさ、なんでこれ使えねえんだよって思った人もいるかもしれないね。事情を知らない人は。まあそこにあるのかさえわかんないのかな。さあ、そして3話目が免許合宿の寮というお話でした。まあ実はお話の段階で千葉県のどこどこっていう話は聞いてたんですよね。そうですね。もうちょい細かい地名まで聞いてましたね。まあその地名を聞いていたので、実際にちょっと調べてみました。はい。そしたらですね、まあ、とある教習所が、ヒットしまして、で、この女性寮というものも、実際の写真で見ることができました。はい。本当に綺麗でしたね。そうですね。もう多分おそらくここだろうなっていう。あんなに綺麗なさ、部屋で、そういう異臭がするっていうのは。ねえ。なんでなんだろうっていう。で、また写真がすごい日当たりがいい写真で明るかったもんね。見たのやつは。明るかったですね。まあ、匂いに関してはね、最悪使ってないと下水が上がってくんのかなとかも最悪あるかもしんないけど、でも、なんとも言えない、説明ができない匂いって言ってたし。下水の匂いだったら、まあわかるもんな。そうだね。まあ、つまりはそういう物件なのかな、みたいなね。ねえ。で、一応この方、漫画家さんらしいですね。あ、そうそうそう。最後ね、言ってましたね。だから、まあ忘れちゃったんですけど、ね、どういう漫画描いてるのかっていうのをね、知りたかったなと思いましたね。ね、聞くの忘れちゃったから、その時。なんか本当流れで最後ら辺に聞いた気がするから。知りたかったですね。どういうの描いてるのかとか。
うん。もし聞いていたら、教えてください。今後だからホラー漫画とかもね、ひょっとしたら書いてもらう機会もあるかもしれないしね。ね。うん。さあ、ということで、今回も心霊お送りさせていただきましたけども、もう早いもので、20は行きそうだったり、行かなかったり。行ってないですか？行ってますか？行ってませんか？どうですか？まあ、なんか、僕らとしてもお話聞かせていただいて、すごい、楽しいし怖いし、そういったお話をこう動画化して配信して、で、楽しんでいただけてるっていうのは、なんかすごいありがたいですよね。好循環ですよね。まあ、この配信する側、そして視聴する側としてもですね、まあ、お互い、まあ、嬉しいなってなったらいいなって思います。そうですね。じゃあ、また次回の心霊でお会いいたしましょう。ごま団子でした。翔太でした。おやすみなさい。